上野動物園はおととい、2頭のジャイアントパンダに発情の兆候が出始めたとして、パンダ舎の周りにフェンスを設置するなど、繁殖に向けた準備を始めていました。メスのシンシンは先月末から発情していることを示すホルモンの値が急上昇し、恋泣きなど繁殖期特有の行動を繰り返すようになっているということです。上野動物園は発情のピークが近いと判断し、繁殖しやすい環境を作るため、明日からメスのシンシンとオスのリーリー2頭の展示を中止することにしました。